新しい仮面ライダー来た。これ何？劇場版仮面ライダーリバイスにつながるスピンオフ配信ドラマ、バースオブキメラかな？バースオブキメラ制作決定。劇場公開と同日7月22日金曜日より TTFC で配信開始で、あれか？まだ情報解禁されてなかったリバイス系スピンオフの第2弾か？第3弾が先に解禁されて仮面ライダーアギレラね。第1弾がベイルで、第2弾がカミングスーンだったんだけど、これっぽいな。そして何やら恐竜モチーフっぽい仮面ライダーでありながら、新しい変身ベルト装着してるじゃん。これなんだ？何かのリデコか？この辺はちょっとマスロゴ感あるけど、キメラだから様々な最強生物の要素が入ってるとか、そんなやつかな。てか新ベルトテレビ本編に出てこずに番外編とかスピンオフの方で登場するんだ。新しいベルト3月にサンダーゲイルが発売してから、それ以降 4、5、6 ももうリバイス系の新しいおもちゃが全然なくて、ベイルドライバーもさ予約開始になんないしさ、リバイスのおもちゃ関連一気に急ブレーキがかかった感じがしてたんだけど、この辺とかおもちゃ一般発売でゴールデンウィーク商戦とかに出してくれてもよかったのに。で6月のね末にやっとギファードレックスが発売しますからね。 TTFC にて配信中のリバイスレガシーベイルに続くリバイススピン、あ、やっぱ第2弾だ。リバイスのスピンオフ配信ドラマ第2弾バースオブキメラの制作が決定。7月22日、あ、映画に続く話ってことか。7月22日より全国東映系にて公開される映画、劇場版仮面ライダーリバイスへとつながるストーリー。公開日と同じ日に TTFC にて配信で、監督はリバイスレガシーベイルに続いて、坂本浩一監督、働きすぎじゃない？劇場版仮面ライダーリバイス、五十嵐健太、雪見が遭遇するハイジャック事件。あ、これ予告でありましたね。その事件が起こる少し前、とある街で別の事件が起きていた。両事件の背後で見え隠れする一体の悪魔、そしてキメラという名の仮面ライダー、果たして彼は何者なのか。来週キャストを発表予定、気になるストーリー詳細は続報をお待ちください。でまだ完全にティザー状態ですが、一応劇場版に登場するであろう、まあ見た目的に敵ライダーですよね。その敵ライダーの前日譚をTTFC にて配信ってことか。劇場版のエピソード0的なものを TTFC でやるとか、もう TTFC 入ってないと細かいこと分かんなくするからなみたいな。てかまあ大体僕の動画のコメントとか見ても大体もうみんな TTFC 入ってるのかなって感じですよね。そしてこの仮面ライダーキメラは、まあここにレッレックスの顔っぽい、恐竜の顔っぽいものがあるけど、口は牙が生えてて、複眼が、白い複眼が見えますが、角とかそういうものなくって、シルバーの何か大きな褐色がありますね。横、何かの横顔って感じじゃないか。何モチーフか全然わかんないな。変身ベルトはゴリゴリの新規造形のもので、これまで見たことのない新たなメカメカしい変身ベルト来ましたね。こういうのこそ一般発売してほしかったんだけど。でここにスタンプが入るってことは、リバイスドライバー同様にはめて横に倒す感じかな。でも押印する場所がないんだよな。これはリバイス系のベルトとしては珍しいですね。なんでここは明らかに全面パーツが横にパタッと倒れそうな感じはあるけど、それ以外は、まあ、この辺がボタン的なものにも見えますが、何かガチャッと動きそうな感じもないんで、バイスタンプはめて横に倒して終わりなのかなと。ただ基本的にバイスタンプってここに最強生物が大きく映ってるんだけど、ペイントで全部がクリアパーツになってて、ブラックのガンメタのベースカラーになってて、この辺も新しいですね。スーツはこれなんだろう、調べれば出てくるかな。今ちょっと調べたところ、バリドレックスの色替えなんじゃないかっていうのが濃厚らしくて、でも胸アーマーとかは全然違うから、どこ流用してる、顔も全然違うよね。下半身か、あー本当だー、ここのリベットモールドみたいなところ一緒だ。
あ、ほんとだ。あ、ほんとだ。よく気づいたな。ペイントで雰囲気だいぶ変えてありますけど、バリッドレックスのリペイントだな、下半身は。まんまだ、ここのアーマー造形とか。なんで、モールドとか入ってませんけど、塗装でパーツ分割してるように見せてるんだ。あ、同じだ、造形が。へえ。よく気づいたな、これ分かんなかったな。ただ、また足首とか違う。あ、でもこれも色替えか。ってことは、バリッドレックス、この間テレビ本編でバリバリッドレックスとして大活躍しておりますが、それが最後の活躍ってことかな。でもこの腰下とかは全然またアンダースーツ違うし、アーマーだけが流用か。腕のここのリベットモールドも同じ配置なんで、腕アーマーと足アーマーに関してはバリッドレックス流用と。それ以外はこれマスロゴっぽいけどな、この襟周り。まあとはいえマスロゴもあれカッシーンがベースになってるんで。あ、でも違うか。なんか見たことあるようなこの襟アーマーだけど、ちょっとどれかわかんないな。まあってことで、まだ詳しいことはわかりませんけど、とりあえず劇場版の公開日に同時に TTFC で配信されるということで、仮面ライダーキメラのバースオブキメラ、僕は22日の朝一に映画見に行こうと思ってますので、これどうだろう、朝8時とかに配信開始してくんないと初日勢先にこれ見れないですよね。映画へ続く内容になってますよってことなんで、先にこっちを見て劇場版見てねって感じだと思うんで、あとはまあ朝8時とかに配信してくれればいいなと思います。またこれは来週ね、キャスト発表だったりとか続報があるので、分かりましたらまた動画でお伝えしたいと思います。ではこのリンク貼っておきますので、詳細はそちらからご確認ください。以上、レオンチャンネルでした。